2枚ですか。はい。ちょっとフライパンに対してまあいいんじゃないですか。フライパンに対してあれですね。おお、なんで。火力すげえな。すごいですよね。ちょっと弱めにいかないと。いや、うまそう。これだけでもうまそうですね。やばい。もこみち来ました。お芋こみち。あ、もうやばいな。これが最初の形ですね。卵いきますか。いきますか。これあげる。おお。